皆さんこんにちは、ガジログです。今回は Amazfit GTR4 を使ったちょっとマニアックな設定をご紹介したいと思います。いつもならばショートカットカードの編集とかクイックアクセスのアプリの編集とかね、いわゆる通常の設定を少しいじってね、使いやすくするっていうことをこれまで他のスマートウォッチなどではそういった形で紹介してきましたが、今回はそこからまださらに深掘りをしたような形のおすすめ設定をご紹介したいと思います。それでは早速本日も行ってみましょう。というわけで、まず一つ目になります。それはですね、コントロールセンターの編集になります。コントロールセンターって何なのっていうことなんですけど、もうご存知だと思います。この部分のことなんですね。この中の一番今左上、もう私の方でここは編集してしまっているので、必要なものだけ表示されている状態になっています。一番左上が 30% ってなっていますが、バッテリーの残量になります。真ん中がスマホを探すになりますね。そしてカレンダー機能、月のマークですね。これはお休みモードっていう風になっています。で、青い部分になりますが、今20分間常に表示するという一時的な点灯モードになっています。ここは懐中電灯。そして左下のこの太陽みたいなね、部分は画面の明るさ調整ですね。ギアのマークの部分はご存知の通り設定になっています。この部分を実は編集することが可能になっています。例えばですが、こちらは Amazfit GTS4 mini になります。上から下にスワイプするとこういったデザインのパネルになっていますが、これに関しましては編集することはできません。このような状態のまま使うということになります。ですので、この2枚目をね、表示して、ここに設定のこのギアマークがありますけど、ここにありますので、結構使い勝手がちょっと煩わしいなっていう思うこともありました。そういった意味でこちらのね、Amazfit GTR4 になりますと、編集ができるっていうのは結構使い勝手がいいんだなと思います。では前置きが少しね、長くなりましたが、どうやって編集するかになります。では、ZEP のアプリを開いていただきます。そうしますとね、ここが Amazfit GTR4 のメイン画面になっています。そしてここにスマートウォッチの設定というところがありますので、ここをタップします。そうしますと、この辺りですね、コントロールセンターを編集とありますので、ここをタップします。このように上からバッテリー、そして一番下にですね、設定と出ていますが、今現在は私の方で編集後になっていまして、8種類表示されている状態になっています。それがですね、こちらの画面になりまして、左上から順番にこの並びで表示されているということになります。標準ですとですね、この下の部分今隠されている状態になっていて、こちらには表示されていませんが、最初からここの部分も上に入っていまして、2枚目までね、表示されている状態でしたので、結構ね、2枚目を表示するっていうのは、先ほどお伝えしましたように結構めんどくさいなと思いましたので、編集をしてこの1枚目に本当に使うものだけ表示するようにすることができます。ではどういう風に設定するかになりますけど、例えばですが、シアターモード今オフになっていますが、やっぱり戻したいよっていうことであれば、こういう風に持ってきて、さらに順番をこういう風にね、長押ししながら移動させることができます。これでいいよっていうことであれば保存を押します。このお面のマークになりますね。この左下の部分に追加されました。これで全部で9種類のコントロールパネルの種類がね、入りましたので、これ以上はもう2枚目に入ってきますので、やっぱり使い勝手が変わってきますよ。ですので、できれば本当によく使うものをここに9種類持ってくるっていうのが、コントロールセンターを編集するっていうところで変更できますので、ぜひね、やられてみてください。では続けてですね、ご紹介したいものは GPS の設定になります。この GTR4 には GPS が内蔵されているんですけども、全部で6種類の衛星を測位することができます。例えばですね、なぜこの話をするかと言いますと、こちらの GTR4 を使っていらっしゃる方が、例えば都市部に住んでいる場合、ビル陰によく隠れるようなところでウォーキングやサイクリング、またランニングなどされている方もいらっしゃると思います。ですので、そういった場所だと、掴んだ GPS によっては結構ね、精度が曖昧だったりするわけですね。こう道路をね、勝手に渡っているような軌跡を描くっていうこともなきにしもあらずだと思います。ですので、私もそうなんですけどもね、結構見通しのいいところでいつもウォーキングしていますので、あんまりね GPS の精度っていうのは求めなくても大丈夫な状況でウォーキングをしています。そういった方はバッテリー消費をいくらかでもね低消費にすることができますので、ぜひねその辺は使用環境によって精度を良くする、もしくは精度を落とすっていう風な感じで調整することができます。でその設定どうするかなんですけども、こちらのホーム画面に戻ってきまして、このスマートウォッチの設定をやはりタップします。そうしましたら、上から3番目に運動というところがありますので、ここをタップします。でさらにですね、ここに GPS の設定っていうのが真ん中の部分にありますね。ここをタップします。
そうしましたら、今現在私は省電力モードっていうものにしてありまして、GPS のバンドはシングルバンドになっています。一つのバンドのみ取得していますので、低消費電力の GPS っていう風になっています。アシステッド GPS の場合は速度優先になっていますので、これはスマホと GTR4 をペアリングしてある状態ですと、GPS、アシステッド GPS が有効になりますので、ネットワークを通じて位置即位をね、情報を取得するので、GPS を掴むのが早くなるわけですね。この状態にしてありますと、シングルで低消費電力になるので、私はこれを好んで使っています。ただ、先ほどお伝えしましたようにビル影に入ったり、GPS の精度がやっぱり落ちてしまうような状況の方は、この精度、一番上ですね、デュアルバンドで GPS を掴み、さらに GPS の組み合わせが全ての衛星になっていますので、6種の衛星のどれかをね、必ず掴んでくれるってことになるので、比較的ね、一番いい環境下で使うことができるんじゃないかなと思います。そして2番目のバランスになりますね。組み合わせはアメリカの GPS と BDS とありますので、中国のベイドになりますので、これがいいよって方もいらっしゃると思いますのでね、使用環境に合わせて調整をされてみてください。そしてカスタムっていうのもありまして、これはね、さらにね、ちょっと複雑になるんですけども、GPS バンドってありますが、デュアルバンドか、もしくはシングルか選ぶことができます。これは任意でもう選ぶことができますので、省電力が良ければシングルバンドに変更します。そして即位の組み合わせっていうのもありますので、一番上からね、低消費電力、私が今やっている設定になります。アメリカの GPS だけ、そして先ほどのベイドプラス、またロシアのグロナスも加えています。そしてヨーロッパのガリレオということで、やっぱりお住まいの場所によって調整するのが一番いいのかなと思いますね。ただ残念ながらね、QZSS 日本の導きだけ設定したいとかね、残念ながらここには出てきませんので、そうですね、やっぱり全ての衛星にしとけば間違いないなという感じにはなりますね。ただバッテリー消費がここ見ていただくと消費電力4レベルまでいってますので、この辺はね、1時間ウォーキングした、1時間ランニングした時のバッテリー消費はこの低消費電力に比べて4倍ということになりますので、その辺はね、踏まえておくと、バッテリーこんな減ったんだなというのも参考になるかなと思います。では次のちょっとマニアックな設定項目になります。それはバイブレーションのカスタムになります。バイブレーションというのはね、この本体の中に内蔵されていますバイブ、振動ですね。コツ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 とね、教えてくれるわけなんですけども、バイブがどういう風に振動するかをカスタムすることができます。それは、Xiaomi スマートバンドでもね、あるんですけども、Amazfit でもそれはしっかりあります。ではね、どうやってやるかになりますが、やはりね、先ほどの同じホーム画面のスマートウォッチの設定を開きます。そうしますと、ここのね、サウンドと振動ってありますので、ここをタップします。そして一番下のバイブレーションを開きます。この画面に来ましたら、着信スケジュール、腕時計、アラームっていう風にね、この各項目でバイブを自分の好きなものにカスタムすることができます。では、どういう風にバイブ振動を作成するかになりますが、例えばこのアプリの通知っていうところを開いてみたいと思います。今デフォルトになっていますね。アプリの通知が来るとピピピっていう感じでね、振動してくれます。で、それを自分の好きなような振動に変えることができます。で、どうやるかなりますが、この一番下の追加をタップします。この画面になりましたら、このね、あたりどこでもいいんですが、今ので良ければ保存っていう形になります。そうしますとね、名称を決めてくださいってありますので、アプリとして保存をします。これで今自分が作ったこのアプリですね、一番下にありますけど、これを設定しますと、今振動してくれています。こういう風にして各項目自分でバイブ振動をカスタムして、腕の振動だけで何の通知が来たのかがわかるっていう風にすることができます。日常的にはほとんど着信なのか、アプリの通知なのかが多いんじゃないかなと思いますけども、見なくてもね、何が来たのかをとりあえずわかるというね、そういった設定になります。ぜひね、それが必要としている方もいらっしゃるんじゃないかなと思いますので、含めてみました。では次になりますけども、ちょっとマニアックというよりね、これはやっておくとかなり便利だよっていうことになります。例えば、ウォーキングを始めますと、こういった風な画面が出てきます。これがですね、AOD をオンにしてある状態ですと、画面がずーっとね、このように点灯しっぱなしになってしまって、GPS も当然使っていますので、バッテリー消費が結構激しくなります。AOD を常にオンにされている方は、通常ね、やっぱりこういったメニューもオンにしておきたいなって思われる方もいらっしゃると思いますけども、個人的にはですね、AOD をオンにしてあっても、ワークアウト中は必要な時しか見ませんので、画面を消しておきたいんですね。そういった時はどうしたらいいかってことなんですが、やはりね、スマートウォッチの設定をタップします。そしてですね、表示と明るさというところをタップします。
そうしますと、この一番下の項目のところに運動中の起動とありますが、オフにしますと AOD をオンにしてある状態でもここをオフにしてあれば画面が消えてくれますので、無駄な消費電力を抑えることができます。ただ常にですね、何秒か単位で画面を見たいなっていう方にとっては、やっぱりここはオンにしておいた方がいいのかなと思います。では最後になりますけども、それはアプリの通知に関してなんですね。時々ですけども、コメント欄でこんな質問をいただくことがあります。こういったね、スマートウォッチを買ったんですけども、通知が来ませんっていうね、質問をいただくことがあるんですけど、往々にしてあるのがこういったことじゃないかなと思いましてね、ここの部分を設定見るといいんじゃないかなっていうことで、ちょっとご紹介したいと思います。そんな時は、この通知とリマインダーというところになります。そうしますと、アプリの通知っていうのが一番上にありますので、ここをタップします。こんな画面になりますね。自分が今通知欲しいよっていうようなものがね、すべてオンになっています。この中でですね、この上から2番目のスマートフォンの画面がオフの場合のみ通知すると書いてあります。これ何を言ってるかってことなんですけども、これをオンにしますと、画面がオフの場合のみ通知するになりますので、今点灯している状態であれば、こちらに今何かしらの通知が来ても、GTR4 には通知が飛んでいかないことになります。例えば、買ったばかりの時っていうのは、こういったね、画面を見ながら、もう一台のスマホでね、LINE の通知を飛ばしてみて、でも、こっちに来ないよっていう方が多いと思うんですよね。ですので、ここはですね、画面がオフの場合のみ通知になりますので、こう、オフにしておけば、私が今こういう風に点灯してある状態でも、こっちに来たものは必ずね、こちらにも飛んでくるってことになりますので、ここはオフにしてあれば、どっちも通知が来るってことになるので、この方がいいのかなと思いました。ですので、なかなか今通知来ないよっていうことであればですね、ここの部分を見ていただくのがいいのかなと思います。ここだけで解決できる問題かどうかはちょっとわかりませんけども、まずは一つね、方法としてこんなことができますよってことでご紹介させていただきました。というわけで今回、Amazfit GTR4 のちょっとマニアックな設定をご紹介しました。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。